皆さんこんばんは。本日は面接の機会をいただき、どうもありがとうございます。はじめまして。私の名前はリスキアグンウィジャヤントと申します。リスキと呼ばれています。インドネシアの中部ジャワのスラ県市に住んでいます。今年は19歳です。家族は4人います。両親と姉と私です。趣味はサッカーをすることです。一生懸命頑張りたいと思いますので、どうぞよろしくお願いします。生年月日を教えてください。生年月日は2007年の1月の27日に生まれました。年齢を教えてください。年齢は19歳です。身長と体重を教えてください。身長は164センチメートルです。体重は62キログラムです。長所を教えてください。長所は明るくて元気な人です。短所を教えてください。短所は緊張しやすい人です。新しい人に会うとき、ちょっと緊張しています。しないようには2回とか3回会うとき、緊張しません。趣味は何ですか？趣味はサッカーをすることです。スポーツが好きですか？はい、スポーツが好きです。最近はいつしますか？最近は日曜日にしました。1週間に何回しますか？1週間に2回します。何曜日と何曜日にしますか？土曜日と日曜日にサッカーをします。昨日しますか？はい、昨日サッカーをしました。誰としますか？田舎の友達とサッカーをします。どこでしますか？広場でサッカーをします。広場まで家からどうやって行きますか？広場まで家から自転車で5分くらいかかります。トレーニングをしますか？はい、トレーニングをします。例えば、腕立てとか、シットアップとか、ジョギングをします。日本語、どれくらい勉強していますか？日本語は10ヶ月くらい勉強しています。学校はいる前に何をしますか？学校へ行く前にシャワーを浴びて朝ごはんを食べます。どこで日本語を勉強していますか？明かり学校で日本語を勉強しています。一つクラス何人いますか？一つクラスは20人います。男性は何人いますか？男性は10人います。女性は何人いますか？女性は10人います。先生は何人いますか？先生は15人います。誰と日本語を勉強しますか？先生と友達と日本語を勉強しています。どうやって勉強していますか？毎日漢字を覚えます。そして時々友達と先生と会話を練習しています。面接の練習しますか？いえ、面接の練習をしません。でも会話を練習しています。何を練習しますか？例えば今何時とか、今朝食べましたかとか、生年月日を教えてください。などを練習しています。日本語はどうと思いますか？日本語は難しいですが楽しいです。難しいはたくさん漢字があるので、だから覚えにくいです。楽しいは友達と日本語で話します。昨日
勉強しましたか？はい、昨日日本語を勉強しました。何を勉強しますか？漢字と言葉を覚えます。そして、友達と会話を練習しています。一日に何時間くらい日本語を勉強していますか？一日に10時間くらい日本語を勉強しています。例えば、午前8時から午後3時まで明かり学校で日本語を勉強しています。そして、午後7時から10時まで家で日本語を勉強しています。学校終わってから何をしますか？学校終わってからご飯を食べて、休憩して、そしてシャワーを浴びます。学校何時から何時までですか？学校は午前8時から午後3時まで勉強しています。何曜日から何曜日までですか？月曜日から金曜日まで学校で日本語を勉強しています。休みの日は何をしますか？休みの日は両親に手伝っています。何時に学校へ行きますか？7時に学校へ行きます。何時に着きましたか？7時30分に学校に着きました。質問がありますか？はい、あります。社長様の会社で仕事するとき、一番大切なことが何ですか？はい、わかりました。どうもありがとうございます。よろしくお願いします。